西チャンネル。はい、日シャンズキッチンでございます。今日はですね、料理アクアパッツァを作りたいと思います。西チャンネル。材料はこちらになります。はい、まずはですね、魚の鱗を取っていきたいと思います。ただ今キャンプ中ということで鱗取りがないので、このペットボトルのキャップで鱗を取っていきたいと思います。始めよう。あれ、どこ行った？あれ鍋に魚を入れ、ニンニク、ワインを入れます。白ワインです。で、お昼に残った、たこ焼きのタコも一緒に入れちゃいます。次に塩コショウとお好みの野菜を入れていきます。蓋をして煮込みます。完成です。はい、出来上がりましたので食べていきたいと思います。ちょっと熱々なんで、メインの魚からいただきたいと思います。いただきます。あっさりしてるね、これでも。玉ねぎの甘みと、先ほど塩コショウした味付けによって、すごい身が引き締まっております。
美味しいです。白ワインでかなり魚がギュッとなって、柔らかいホクホクとした食感にさせてくれてるんでしょうね。ありがとうございます。日チャンネル、日チャンネル、日チャンネル、日チャンネル。おはようございます。あまり大きい声は出せないので、この小さい声で話するんですけど、昨日ですね、締めを食べる前に寝ちゃいました。ですので、昨日仕込んだアクアパッツァの中にパスタを半分折ってこちらの方に中に入れて、このように食べたいと思います。いただきます。温まる。野菜の出汁とエビの出汁、魚の出汁、全部が入っててパスタにすごい染み込みます。朝から贅沢です。最高です。はい、どうも、見てください、この山。なんとかですね、2泊3日初の本格的キャンプを終えることができました。またですね、何回かやっていきますので、次回もお楽しみにお待ちくださいませ。ではまた。
2チャンネル2チャンネルチャンネル登録よろしくね2チャンネル2チャンネルチャンネル登録よろしくね